めでお願いします。はい、ありがとうございます。いますか。忘れ物なし。浅場も積極的に狙った方がいいですよ。もうこの前全然浅場にいたから。もう2、30メートルのところで深場全然釣れなかった。この前はね。取ってなかった。いきなり来た。不意に来ました。いや、来ますよ。あ、最悪だ。最悪だ。しかもなんかちょっと擦れてるし。あれ。こいつら魚探に移るんだけど、特徴的に単発だと思いますよ。でも嫌だな。あ、ムカつく。なんだこれ。来た。よーし。よ
っしゃ。いいね。来た来た来た。いやー、リブー。来たー。来た来た来たー。よっしゃー。よっしゃー。やったねー。稲田ちゃんですね。よし。よっしゃー。いいね。よし。やったね。サンキュー。ありがとう。ありがとう。ありがとういたな、やっぱな。青物。稲田。うん、釣りましたよ。ほら。やっと、まあ、稲田ですよ。まあ、いきなりいますね。その魚探には、なんか単発で、チラッチラって、だからまあ、この辺、チラチラ映るから、うん。だから、ここら辺いいかもしれないじゃん。来た。いやー。あ、切れた。でかかったな。嘘でし、傷んでたかも。P が。やっちゃ、P のとこから切れてるから、傷んでた、やっちゃったね。今で言えばでかかったよ。やっちゃった。やりましたね。俺が切ってる場合じゃないですよね。疲れるよ。だから、でかいの来たんじゃないの？稲田ですね。うん。そのサイズは、稲田ですよ、それは。
それはもう稲田です塚地さん、でも今日はブリでしょ。もうそれがちっちゃいってなりますよ。せめてわらさ写真撮れば。撮りましょうか。ちょっと待って。じゃあ今そっち行くから。ちょっといい顔してねでも嬉しいな。俺もこれなんか塚地さん釣ると嬉しいんだよねそうそう。ちょっと待ってね。動画にもちょっと出してください。ちょっと待ってね。今撮りますね嬉しそう嬉しそう。これちょっと待ってね。いくよ。待って。もっと撮るから。いくよ。待っていいね。いいね。入れるときが怖い。いい写真撮れた。オッケー。入れるとき、そう入れるとき怖いんだよね。怖いよ。足出した方がいい。外で。そう。入った。入った。オッケー。塚地さん。やったー嬉しい最高でしょ。もうあとやっぱその個体の強さもあるから。太ってたしね。そう。この風がねちょっと嫌だけど、でもこれ40メートルぐらいだからいい塩梅じゃない。だから多分大きいのもいると思うから、稲田の中に混じってブリが。塚地さん来ました。よし、来た。なんですか。おーし、塚地さんやったぞやったー。てってれー。塚地さん、塚地さん、ヒラメ皆さんやりました。私
ヒラメを釣りました。ヒラメやりましたね。2人で食べますか？ちょっとこれ写真撮ろうかな。何かと思ったらヒラメがちょっと待って。海が荒れてきたのでね、撤退ですよ。強風警報が出てた。ではでは。あー疲れた。よいしょ。オッケー。大丈夫。よいしょ。大丈疲れ夫。よし、オッケた。いや、すまない。ー。いいよ、いいよ。ケツびっちょびちょっす。あ、俺も。持ってっちゃいます？スカッシュさんの持ってっちゃおう。あ、マジか。これもうあそこに置いとくだけでいいでしょ。ね。うん。うん。もしかしたらこうせ、あ、あった。ハサミ。ハサミどこやっちゃったんかと思ったら。これ右の方出れるよ。うん。もうちょい右。そのレールのあたり。よいしょ。あ、ちょっとおしっこしてきていいですか？あ、いいっすよ。引いてこ早いっすね、片付けが。い。もう結構早くに上がっちゃったんですね。撤退してたから。ああ、しっかして。いやー、2本目ほんと悔しい。そうでしょ。俺も悔しいもん切られて。大変でした。大丈夫大丈夫。うん。ね、どうでした？うん。うん。アジ結構こんな大きいの。すごい。すごいっすね。マジっすか。釣れてるみたい。向こうでも釣れてるみたいですけど、漁礁でも釣れてて、普通のサビキに。すごい。はい。びっくりしました。そんなでかいの。これはいいと思う。これ、大門旗と、旗釣れたんですか。大門旗と稲田。僕なんかね、バタバタしてるから、うんなんか青物が回ってる。あ、そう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 。サバが、うんもうこんなのがいっあ、そうちっちゃいのが、あちっちゃいのいっぱてうんもうさよならですけど。すいません。僕も稲田とヒラメ。すごい。ヒラメ釣れた。あの辺にいる、いつもあの辺行かれますもんね。あそこを一応チェックしてるんですすよ。ごいですね。楽しみにしてますから、それ。あ見てください。じゃあ、声だけ出演しますから。あ、超過、あ、超か、写真。超過見てもいいですか？じゃあ、顔は映さないんで。写真だけしかないですけど。あ本当この中にはちょっと。あ、そっか、もう出せない。閉まっちゃったんで。あ、そっか、閉まっちゃったの。そう、閉まっちゃいました。これメジナ。映るかな。メジナと、うん、これがイサキね。イサキですよね。映るか。映るかな。後でカットしてください。で、これが、あ、でかい。そう、アジです。なかなか。あ、多分映ってる。本当ですか。はい。そう。
でかいね。そうでかいですね、これは。あ、サバ。サバはね、もう写真だけ撮ってあげたんですあと、ムツ。ああ、ムツねム。ツはね、うんちょっと今回小型ですけど、昨日撮って、前回釣った時のムツが結構大きかったうで、んそう、お刺身が、その当日限定のお刺身。うん。ああ、柔らかいから。そう美味しそう。当日じゃないとちょっと、ジャってなっちゃう。ああ、そっか。そうです。明日も来ます明日は土曜日ですよね。すみません。土日はやらない。混むので、ああ、確かに。そうか。平日。ああ、わかるよ。平日。平日どうしてもの最時は、高ですね、うん平日は。どうしてもの時はしょうがないですけどうね。ん、土日はね、ちょっとね、混むかそう、らね。結構知らない人もいっぱいいるし。うん、確か今日朝良かったんですけどね。じゃあもうでも東風吹くからに。もう、うん。もう今日はもう遅くても9時まででもきっと無理だねなんて言ってて、そしたら案の定8時ぐらいに吹いてきたじゃないですか。ああ、吹いてきた。そうだからこの天気悪いのによく遠くからいらっしゃるな。いやいやいや。もうあんまチャンスがないからそうなんね。ですよね。うん来るチャンスがないんで。そうそう。せっかく群馬から来る。そう、群馬ちゃん。群馬ちゃん可愛いですよね。また頑張ってください。はい、ありがとうございます。じゃあまた、はい、お気をつけて。はい。ほいよ。せーの。うい。ちょっと俺海水入れちゃったからちょっと重いな。ってなる。根がかりってやつです。そうそうそう。 1、2、3、4、5巻きぐらいで。あれそう。もうそんなのは根がかりしないからさ。あれと思ったら急にガーン来たっす。映ってるかな。いいね。つかしさん、おめでとうございます。ありがとうございます。ね、素晴らしい。天重ですね、塚地さん。いつものいただきます。これ天重。最高ですね。この天和牛ですね。やばいかな。味噌汁も美味しいんだよね。味噌汁。美味しいよね。めちゃくちゃうまいです。